あいうえお、いうえおあ、うえおあい、えおあいう、おあいうえ。仕事が終わったらゲームをしようと思っていたところ、仕事が全く終わらず、このざまですよ。何時だ今。9時15分前じゃん。はい。仕事が終わったのでゲームをします。ゲームするんじゃ。よいしょ。10時半ぐらいにはやめたいけど、やめられるかな。だから、よいしょ。遊びます。結局運動した後、寒さに負けてぶっ倒れてたんだけど、みんな元気。よっこいしょ。体を大切にして生きていってくれよな。よっこいしょ。ワンワンかわいいな。ワンワンはかわいいけど、吠えられると、負けるかーって気持ちになるな。やるかー。いい犬だ。やっほー、顔役元気そうで何より。話、どこら辺から聞いてないっけ？それかマップが。久しぶりに来たらマップの把握が全くできねえの。なんかもらってこうかな、アイテム。こっちの方は意外と誰もいないな。そうか、落とし物、ガラクタ置き場がいけるんだった。行きましょう、ガラクタ置き場。ここ？よし、こんにちは。何か落ちてないだろうか。ガラクタ。サビでありがとうございました。まあ、ガラクタ置き場ですからね。名実というところあります。毎回引っかかるな、この人たち。こんにちは。やっほやっほ。女神最短の儀って毎年やるの？うん、毎年。ってことは毎年最短してるわけ？そうそうそう。まあでも、もし本物の女神様が現れるなら見てみたいかもね。教団の間違いを正してくれそうだし、面白そうじゃん。僕はこの二人が並んでる絵面が好きすぎてマジでなんで支援 S がないのか。悲しい。贈り物ができる。何が好きそうだろう。今はしないけど、今度買うとき。熊の人形はダメそうだな。さて。レア様を狙ってる連中は見当がつくが、どう襲ってくるかまでは俺も知らないが。レア様を狙ってる連中。一応これでも経験な信徒なもんでね。そうなんだよな。ユーリス信仰高いんだよな。防ぎたいところだよ。明らかに怪しいミッションの中身をバカ正直に受け止めるなら確かに危ねえもんな。ココアに生姜入れてみたけどなんか不思議な感じだな。不思議な感じだなっつってこれ2杯目なんだけど。不思議な感じだな。ハマってるんじゃないのか、それは。未だにこの通路の中身がよくわかってねえんだ。あ、コンスタンツ。ヤッホヤッホ。反乱の次は暗殺騒ぎですって？物騒な話ですわね。でもユーリスでも性病が狙いとは思ってないな。よいしょ。思ってるのかな？思ってる可能性あるな。どんな魔法？いいから。コンスタンテとベレスのエンドもクレック。僕にもうちょっと元気があれば全然書くんだけどな。私が編み出した魔法はかわいい。花を番犬のように変えられますの。怪しい人を見つけるとつぼみがパッと開きますのよ。いいですね。ま、使うのはまたの機会でかわいい。はい。またの機会ぜひよろしくお願いします。かわいいなぁ。はい。そんなとこにいたの？びっくりした。大
やほやほ。うん。たまには暴れてえと思ってたと。楽しみにしとるやんけ。族をぶちのめす分には問題ねえよな。もちろん。よしよし。あとはどっから侵入してくるかだな。運よく族どもに会えるといいんだが、はい、今から腕が鳴るぜ。うん。楽しみにしてるの君らぐらいじゃないか。いいと思う。そうですよね。この像。でも、またなんかもらおっかな。供物、あげられるようなもんがないんだよな。サミットコピー。魚系もそんなに高いわけじゃないし。大したことねえな。なんなら高い値段がつくんだ。でも、そういうものは渡せないんだ。川虫谷氏、カスパルのやつなんだっけ。取引。名声値余ってるんでもらっていこうかな。地下試験パスを使いてえんだよな、早く。うすうすするぜ。中級試験パスも買っとくか。でもそのあたりはまあなんとか。指輪シリーズ買っとこうかな、せっかくだから。指輪シリーズ。買えなかった。すいません。お願いします。やっちゃー。あやさんの指輪、ありがとうございます。高音プラス4があるんだ。マイターン。やっちゃー。ボタンが押せてない。祈りの指輪ももろとこ。祈りの指輪と女神の指輪、なんだろう、回復量が違うのかな。興奮プラス4ってなんだ。興奮プラス4ついてない分、なんかもったいない気がする。ありがとうございました。万能鍵、もらう？っていうか、お得じゃん。3回使えるんだったら、万能鍵の方がお得じゃん。知らなかった。普通に買ってもそうなのかな。はい。地下試験パスな。早く地下試験受けられるようにならんかな。錆びた槍持たせっぱなしなのどうかと思いますよ。はい。あれ誰か、ユーリスかな？なんか誰か装備が足りないかったようなのせいかな。手槍、鋼の槍、鉄の槍。弓。必殺命中魔封じ。ディミトリに指輪渡しとこうかな、回復。幸運プラス4持たせとこう。なんか、割と幸薄そうなので。ひどいこと言ったな。幸せになってほしい。よいしょ。持ち物をあげる。指輪。魔除け、魔封じ。回避、速さ、女神。これだっけプラス4ついてるの？これやな。先生にもなんかつけとくか。傷薬を外して、錆びたコテ。鉄のコテ。ここら辺何になるの？鉄のコテになる。ははは。錆び用の鉄の斧になる。錆び槍。鉄の槍になる。鉄の槍になるやつしかないな。錆び剣。はい、鉄の剣。外す。アイテム。祈りの指輪。命中必殺。シルバーもなんか指輪、速さか回避を持たしとこうかな。速さかな？速さ。誰よりも速くあってほしい。あと回避が残ってるんだっけ？
誰かなユーリス。あ、バルタザールもありだな。どっちもありだな。どっちにしよう。ユーリスにしとくか。割と僕はユーリスを前に出しがちだよな。やっぱバルタザールも出してんな。ヒットアンドアウェイができるのがいいけど、ユーリスまだアウェイができねえんだ。そうだった。どうしよっかな。まあいいか。バルタザールに渡しとくか。どっちもまあ今近接だから、そうなんだよな。そうなんだよな。回避こっち、どっかでもう一個ぐらい指輪手に入んねえかな。はい、回避の指輪。よし、行きましょうか。大体終わった？いや、全然待ってねえな。こっからこう行って、どっちだ？こっち？階段上がるのか。修道に戻らんよ、まだ。異常ありですよ。お疲れさんです。ここの番人は俺だって言って。セテス様のご指示だ。せめて女の騎士さんだったらよ。こっちのルートだと最短のそうか、サイドストーリーではまだ。はい。お家をそれとも私と遊んでくか？なんでいけるんだよ、私は。じゃないんだよな。はい、すいませんでした。こんにちは。何か用か。これ5年後って地下どうなってんだろう？なくなってんのかな？どれどれ。そうだな。興奮が D だな。通ってみたらどうだ。幸運ってあげられるのか？わからん。にゃーん。指導がうまくいっているとは言えないな。マジで？そうなの？なんでベレスはいいんだ？わからん。守備が守備どうした？やったね。はーい。ディミトリなんで？そうだな。温室に通ってみたらどうだ。温室？何に通ってみたらどうだっつった？後で聞いてみるか。どれどれ。指導がうまくいっているとは言えないな。守備に成長の木だし。はーい。どれどれ。指導がうまくいっているとは言えないな。わからん。何が違うのかわからん。はい。どれどれ。そうだな。そうなんですよ。アネットめっちゃ強い。どれどれ。はい。そうだな。温室に通ってみたらどうだ。速さはそのさ、マーカー引いてあるの何？どれどれ。指導がうまくいっているとは言えないな。どれどれ。指導がうまくいっているとは言えないな。どれどれ。そうだな。温室に通ってみたらどうだ。何に通ってみたらどうだっつってんだ？わかんねえな。温室に通ってみたらどうだ。温室に通ってみたらどうだって聞こえるんだけど、耳が死んでる。はい。温室に通ってみたらどうだ。どれどれ。そうだな。でもこれも D なんだよな。誰だっけ C が。確実に経験が身になってるじゃないか。ルドゥがめちゃくちゃ褒められてる。いいと思う。やったね。これで回ったかな？大丈夫そう。じゃあ、おしまいにしましょう。地下でおしまいです。イベントはありません。じゃあ、よいしょ。メモ。やべえ、もう今日の分の体力が何もない。やべえ、主に肩こりを直していく人になってる。ちょっと。まあいいか。あんま変わんねえしな。風化雪月曜あった。これだ。道理で僕がでかいと思った。でかいと思った時点で気がついてほしいんだけど。でもね、でかい時もワンチャン、ラペット、3D を動かすソフトが関係で、でかい時があるので、
わからんのだよな。言い訳をするマンだな。イングリッドからやるっつった気がする。イングリッドからやりましょう。イングリッド。イングリッド何を残してたっけ？ファルコンナイト目指しで、とりあえず飛行と、槍を鍛えて、あと剣も C まで欲しいと。はーい。剣はもうほぼ終わりだな。やっちゃうか？あと、先生が、どれくらいかな。やっちゃうか。でもな、どうしようかな。飛行どんな感じっすか？やりますか？飛行。飛行はいくつだっけ？ A まで欲しいんだっけ？飛行。どこだ？あれ？イングリッドいた。飛行が B か？ B プラス。はい。こうやりましょう。おりゃおい。おりゃおい。ナイスー。偉い。なるほど。こうして扱うのですね。C になったからとりあえずこっちもなんとかするか。素晴らしい。よかったです。感じだった。なるほど。偉い。この程度できて当然です。可愛かったです。はい、ありがとうございました。あれなんでシルバン、あげるの忘れてたってことかな？シルバンだけ。ユーリスが、トリックスターで剣 B 進行 B。剣 B 進行 B。いい感じですね。ついでに式も上げちゃおうかな。C まで行ったらまたいいのがつけられそう。おー、素晴らしい。こんなもんだろ。褒めてみよう。待ち伏せの陣。なかなか様になってきたろ。いいですね。もっと褒めてくれていいんだぜ。よし。いいなぁ、ユーリスの。なんだったっけ？進行が B か。今のめちゃくちゃ良かったな。ダメだ。鼻詰まってきたら死んでしまう。よいしょ。死にはしねえんだけど、めちゃくちゃ眠くなるんだよな。僕が昼寝をうまくできなくなったのは鼻詰まりのせいなんですけど、まあ昼寝しなくても人類生きていけるからね。人類は生きていけるかどうかわからんな。諸説だな。はい。いる人はいる。いらん人はいらん。なんだったっけ？ユーリスだ。剣 B 進行 B で、はい。剣 B、剣の方はなんとかなりそうだな。じゃあ進行やろう。ほら。おりゃ。ためになるな。ためになるな、なんだ。ためになるな、いいな。素直。でかいな。ユーリスの後だからまた一段とでかく感じるな。格闘術と進行で、そうか。モグリじゃなくて、なんだっけ。モグリではない。バトルモンクだ。もしかあってね。格闘が B プラス、進行が C プラス。格闘が B プラス、進行が C プラス。格闘先やっちゃうか。B プラス、これから B に上がってさらに B プラスじゃろう？結構必要だよな。素晴らしい。いいね。昔をそうだ、27歳だった。忘れてた。僕より年上、僕じゃないや。ベレスより年上なのかな。バトルモンクにいつかしたいよな。バトルモンクじゃなくてバトルシスターか。
士気高いのいいよね。キャラに合ってて好き。理学。戦場と馬同士で、理学と、あれか。コンスタンツェがダークペガサスで、理学 B プラス、飛行が C か。理学が今 C プラスだから、まあ、飛行もいい。飛行 C まであればいいのか。どうしようかな。飛行理学じゃなくて、理学にしようかな。それはありじゃないか。目標ちょっと変えましょう。コンスタンツェを、グループ課題目標設定。理学また伸びたら、そこそこまでいったら、また、あっちもやってもらって、飛行に戻して。とはいえ、式もやってほしいもんな。わかる。理学進行。はい。個別指導で、じゃあ理学にしようかな。理学じゃなくて進行かな。理学と進行はごっちゃになってるな。あ、そうですね。進行ですね。回復魔法が使えるとね、非常に頼りに、素晴らしい。ナイス。素晴らしい。あ、ライブ助かります。素晴らしいですわ。素晴らしいですわ。助かります。つい選んじゃうけど、選ぶ前に見た方がいいんだよ。ハピが、斧、理学、馬術、飛行のではまるで、ワルキリアが、理学と、馬術が B か。はい、理学と、理学、B プラス結構道のりありますね。よいしょ、理学。あ、素晴らしい。かわいい。はい。なんかめっちゃ重はゆいね。重はゆいねの歯が好き。何言ってんだ？ナイス。いいね。理屈じゃなく感覚だけどね。よろし。あと馬術も。あ、素晴らしい。偉い。で、2周目ディミトリ行こうかな。ディミトリは馬が OK になりましたので、槍やるか。槍やりましょう。で、セスリン得意。ホーリーナイトが槍が C で、進行が B プラスで馬術がいるんだ。こんなにいるんだ。じゃあ馬術やろうか。はい。いいね、偉い。お、素晴らしい。ありがとう。少し照れるな。この褒めボイス僕みんなの好きなのかもしれん。いいなぁ。よかったです。お、すげえな。上がりましたね。感謝。式も上げないといかんな。忘れてたな。はい。で行きましょう。重曹。フォートレスがオノ B で重曹が B。いや、重曹遠いな。で、馬が B プラスか、グレートナイトは。とりあえずフォートレスになる斧 B、重曹 B を目指しましょう。馬はそれからにするか。どっちか、斧を先にやっちゃうか。斧、やりまーす。でも重曹がいいかな。斧上げ切っちゃって、重曹と馬に回せた方がよかろうな。はい。お、素晴らしい。できていたよ。褒めるようなことでもない。えらい、ナイス。すごいな。すごいなって。素晴らしい。めちゃめちゃ上がりましたね。えらい。授業開始しまーす。先生。女の子が傷つくのは見ていられません。だから俺がグレートナイトになって彼女たちを守ってあげたいと思いまして、武術と重装を鍛えたいんですよね。シルバー、グレートナイトいいよ。斧と、重装。今どっち鍛えてたっけ？馬か。
そうだね。先に馬行くのもいいかな。馬じゃない、ジュースやるのもいいか。いいよ。うなずくつくとき目つむってるな。はい、何ですか？メルセデス行きます。いきなり元気になったな。あ、見た。懐かしい。あー、でもそうだな。女がそんなに、はい、一般的でない。なんだろう。いや、でも入ってるだけでもめちゃくちゃありがたいんだよ。違う。そうだったの？本当にね、メルセデスとベレスのエンディングがめちゃくちゃ好きなんだよな。どうなさったんですか？おやまあ。お話。日課の礼。もう町の礼。これ完全にその黒いなんか悪いやつだと思ってたんだけど、別にそんなことはないんだよな。自分も助かった。大したこと。それにそれより、なぜ老人が困っていると分かった？そうね。慣れている。そうなのよ。さっきは教会ぐらい。初めて聞いた。あら、私ね、教会、私もね。どんな夢？私、将来だけど、もし私がちょっと悲しいだって。よさ味。あ、忘れてた。ここで上がるのか。メルセデスを教えておけばちょっとよかったな。今日は最高。ありがとうございます。素晴らしかったな。掴んだな。あ、掴んでる。いいじゃん。上達してきたみたい。あらー。それはすごい。お外出るか、そろそろ。出撃。でもなんか楽しそうな出撃がなんもないんだよな。推奨レベルいくつだっけ？ 7 か。じゃあ大丈夫か。あんまりなんか楽しそうなのがなくて残念です。なんだっけ？なんでこんなクエストないんだっけ？わかんねえ。先週もなかったり、先々週もなかった。僕がなんか受け損ねてんのかな？だから、ところで特急っていつから受けられるんですか？レベルかな？逆に似合うな、これ。なんていうか、その、なんだ言うんだっけ？忘れちゃった。南蛮から来る人みたいな。あれ、やべえ、ちょっと見てえな。かわいい。噛み締めちゃった。ああ。これ誰にでも似合うよな。バトルモンクの衣装結構好きだな。あ、ドゥドゥにバトルモンク。それはめちゃくちゃ似合うのではないか。曖昧亭は考えた。あー、かっこいい。これはかっこいいですね、普通に。めちゃくちゃかっこいいじゃん。いいな。あはは、ちょっと、シルマンのトリックスターがかっこいいね。なんかあれみたいなんだな。なんかあれ思い出してるな。オレシカ2の、オレシカ2じゃない、オレシカの、なんだろうな、なんかの職業によくを彷彿としてるんだな、僕は。彷彿している。思い出してますね。そうなるんだ。それは、そうですか。それはありですね。それあり。かわいい。なんだろう、バトルシスターかわいいですね。びっくりした。露出意外と多いんだよね、背中ね。ありがとうございます。これは素晴らしいな。ありがとうございました。これぐらいにしよう。結局特急色がレベルいくつから入れるのかわからなかったな。
じゃあ散策しよっかな。戦闘なめぷしてるけど、これ泣くんじゃねえか、後から。ワンチャンあるんだよな。あれなんか、ああ、そっか。3年目だから、3年目ではないけど、喋らなくてもいいや、みたいな感じになってたな。多分。タミヤ先生。あんたは毎日のように。はい。弓、今やってるんだっけ？弓やってた気もするし。あ、でも今一番は重装がやりたいんだよな。重装じゃない、武術か。武術だ。武術して、斧持ってませんか？毎回やってるけど持ってねえわ。初級剣術大会、あ、いや、初級剣術大会はこの前、ここにいるフェリックス君が無双してくれたんで。無双。親父が、親父なんだっけ？式を襲われるんだっけ？親父、おるけー。あ、いたわ。親父のすねをかじに行きました。すねもぐもぐ。感謝。ドゥドゥ。イングリッド。なるほどね。あ、温室行くの忘れてた。行こう。食べることは好きですが。感謝。桃すぐりの輪の実。結構あるんだよ。今なんか、ハッピー、ザリガニのフライ好きなんだ。そっか。ザコの串焼きも好きなんだ。そっか。いいと思う。そろそろ魚釣りしてなアルビネニシン。アルビネ、あ、これか。キャベツの丸煮込み、この前。2人しかいなかったやつ。ディミトリ・バルタザール。あ、バルタザール昼だ。ご飯食べよう。僕はね、昼だ。あ、もしかして特殊な会話が。バルニーとこうして食卓を囲むのってすっごく懐かしくなっちゃうわね。よー。俺とお前とホルスト。あ、そうか、ホルストはヒルダの忍者だったな。実は昔な。お、いいね。あ、聞かせてくれ。聞かせてくれ。可愛かった。感謝。ディミトリ・シルバーもなんかあったっけ？あったような、なかったような？なかったかもしれないな。ディミトリ・アッシュはあるけど、次でもう終わりだからちょっとほってよ。シルバーも、シルバーも一応あるんだ。オーダーメニュー。一応あるんだって。なんだその言い草は。すいませんでした。聞いてくださいよ先生。この堅物、俺お前ら特殊会話があるんか。びっくりした。そんなことより早く食べたらどうだ。食べないなら俺がもらってしまう。俺がもらってしまうぞ。よかった。面白い。ユーリス・コンスタンツ。はい、見たかったのでつい。いろんな料理を食ってはきたが。いやーマジでね、地下組が飯食ってるの見るだけで幸せな気持ちになるとこあるんだよ。アッシュ、メルセデスはまあいいか。あ、ハッピーが残ってるな。ハッピー、誰かあったような支援。ハッピーっていうたびに、ハッピーなるって続けちゃう。アッシュがある見よう。ハッピーなる。プリティリズム、みんなで見ようね。ハッピー、アッシュ、ハッピーねえわ。ハッピーどこだ？ハッピー意外とその、
食べるものが肉なのか。あれ、アッシュと合わねえ。あった。魚と豆のスープ。良さがすごい。あー、これ思ってませんよ、おねしょたとか。はい。思ってますね。飛行ください。釣りなんかやってる？どうでしょうか。何もやってない。こんにちは。あら先生、素敵な木町にはし教員研修。感謝。あとは、なんかある。行くか。セテス先生も飛行かな。斧誰だったっけ？アロイスだけだっかな。先生、間違えちゃった。ごめんね。よし。あれ？セテス先生、そうだそうだ。出たとこだ。でも出るとなんかありそうだな。誰だろフレンのために町へ。う。教員研修。斧いけるんだ。すいません、斧ください。ヒルダがどうしても仲間にしたくて。この感触。はい。今回全く使う予定はないのですが、どうしてもヒルダが、レアさん、そうだ、レア様もやっとこう。黒の羽誰かからもらったら全部レア様のとこ持ってくか。あんたか。こんにちは。剣なんだよな。ぽー。くるっぽー。ウクロはくるっぽーとは言わないよな。感謝します。こんにちは。もしや私。そうかな、そうかも。魔法が使える職にするつもりだから、ダーク、なんだったっけ？飛行で魔法が使えるやつ、ダークペガサスか。ダークペガサスにしようと思ってるな。ダークペガサスの、理学と飛行士か。理学もちょっと頑張んないとダメなんだな。理学。イエイ。まだまだ学ぶこと。あとは、ハンネマン先生に教わって、結婚はおしまいかな。温室。温室のことを忘れないであげてほしい。あれ？ハンネマン先生どこや？どこいんの？部屋いたわ。すまん。こっちか。こんにちは。まったく。なんか、こっち威嚇するのやめてもらいます。感謝。で、進行上げ忘れてた。まあ、いっか。アロイス。間違えた。武術。アロイス。はーい。そういう日もあるよね。そうじゃ。行動力いくつあっても足んねえな。よく、あの人は変わってるとか言うだろ。だが物の見え方とか考え方なんてのは人それぞれ違って当たり前だと思うんだが。そらそう。気にせず信じる道を進めばいい。ねえ。脳当初でした。ありがとうございました。あと温室行っておしまいか。温室行きまーす。アンナさんと支援欲しかったな。はい。間違えました。収穫。いいね。玉ねぎ、桃すぐり、ノアの実、カブ。感謝。なんもねえわ。
個ぐらい草の種入れとく。育成します。魔力注ぎます。ありがとうございました。よし、思い残したことは特にない。行くぞ。ん？コンスタンツェ？行く行く。これは良い薬草ですわ。あ、そうだ、薬作るお手伝いって言ったもんね。数がない？そういうことなら仕方ありませんわ。物分かりがいい。まだ何か頼みがある？素材が揃いましたので、次は魔法の実験台になってくださいます。実験台？これも研究の手伝いの一環ですわ。すなわちあなたの役目ですのよ。さあ、そこに横になって。もう遅いので明日に。確かに夜も更けてきましたわね。少々熱が入りすぎてしまったようですわ。今日はここまでにいたしましょう。明日もよろしくお願いしますわね。仕方がない。明日こそ成功させてみせますわ。休む暇などありませんとも。この魔法が現実となれば、私の名はフォドラ中に轟き。なぜそこまで熱心に？なぜと言われましても、取り潰しとなった我が家を再興するためですけれど、諦めない理由を問うていますの？むしろなぜ諦められるとお思いですの？先祖より大切なものを脈々と受け継いできた誇り高きヌーベル家。それが私の代で絶えるなどあってはならないことなのですわ。なぜ取り潰しに？そうですわね。あなたも私の研究を手伝う身なのですから、少しくらいは知っておいた方が良いかもしれませんわ。おや。ヌーベル家はアドラステア帝国が成立して間もない頃に爵位を得た由緒ある家ですの。代々の当主は皆魔道への造形深く、皇帝に重用された時代も長く、造形あれ造詞って言うんじゃんだよな、つい。造詞って言うんじゃって。七貴族の変で皇帝に組みしたのを機に権力の中枢から外れてしまったのですわ。そして帝国に上陸したダグザ・ブリギット連合軍を防ぐためのステイシングされ、つらい。はい。我が父母や兄を含む一族の大半は戦死。ヌーベルの町は廃墟と化したのです。悲しいやけ。貴族はヌーベル家の取り潰しを決め、今やかつての領地にその名を残すのみ。私には受け継ぐ爵位も家も民も土地も何もありませんのよ。なるほど。ですからエーデルガルト様に私が偉業を成し遂げたと認めていただき、ヌーベル家の再興を果たすのです。この研究はそのためなのですわ。わかった。わかっちゃった先生。マジで。それであなたも私に協力することの意義、そして栄誉を理解できたことでしょう。マジで。それではおやすみなさい。明日も頼みましたわよ。先生マジで。はい、さらにやる気がアップしました。誰か誕生日？あ、クロード。お祝いの花を送っておきましょう。課題出撃じゃー。行くぞ。あ、支援か。ちょっと見ておくかと思ったけど。あ、ディミトリ・シルバー。ディミトリ・シルバーは普通かな。訓練場は避けて帰らないとな。あの人随分と夜更かしだし。遅かったな、シルバー。また女遊びか。悪いが今日という今日は許さんからな。平和。見逃してくださいよ。無理な相談だ。いい加減観念してもらおうか。
なシルバー、俺は別に夜遊びをするなというつもりはない。だが限度というものがある。今日もこんな夜更けまで外をほっつき歩いて。わかった、わかりましたって。殿下のお小言は始まるといつも長いし、そこはちゃんと改める。夜間外出も控える。講義も課題もちゃんと取り組みます。で、俺が条件を飲む代わりに殿下は町で女性を食事に誘って回ると。いやお前バカも休み休み言え。何がどうしてそうなる。そうだね。ウブで堅物な殿下にも俺の気持ちを理解していただけるかと。誰がウブで堅物だ。そもそもお前と比べれば大抵の男は同じようなものだろう。そうですか。好きな女の子への贈り物に探検を渡す男なんてなかなか。何年前の話だそれは。お前の頭を本気で引っ叩けば忘れてくれるのかその話。その怪力で引っ叩かれこたらこは面白いな。なんか冗談に聞こえないんだよな、で、どうするんです殿下。そうすればお前はそこを改めるんだな。もちろん騙されてる、騙されてるよ。約束を違えない。そうでしょ殿下。とはいえまあ殿下にそんなナンパなことができるなんて思っちゃ。わかった。手探りだがやってみよう。約束は守れよシルバン。あ、はい。っておい、待て待て待て、嘘だろ。昔から変な方向に真面目なんだよな。まずいことにならなきゃいいが。面白かった。はい。支援レベルが C になりました。ありがとうございます。じゃあ行くか。もう10時半。あれ ?9 時半か。女神最大の儀襲撃戦。年々ロレツが死んでるな。大司教暗殺計画に揺れる大修道院だったが、生徒らは敵の狙いが他にある可能性を探る。果たして何が起こるのか、物々しい雰囲気の中、ついに女神最短の儀が始まる。口が回らない。顔面が死んでる。はい。頑張ってほしい。やっぱり夜に口を動かすのは無理なんだな。はい。すまないね。ローレンツそうだね。全員から受け取ってるからね。そうなるよね。チャッキーはね。はい。いよいよ女神最短の儀が始まる。キャッキャ。俺たちも打ち合わせ通りに動こうん。お任せを。はい。お任せを。先生も問題はないな。くそー、どう考えても下がるであろう。お腹が空いたが。もう、お腹が空いた。それはね、今の僕なんですよね。お腹が空いた。問題はない。ええ、しっかり狙いは絞れましたからね。務めを果たしてみせましょう。先生、頼みにしているからな。さて、それじゃあ君たち緊張感が足りないようだが、間もなく女神最短の儀が行われるのだぞ。我々が女神の塔に入っている間、警備が薄くなりそうな場所を特に警戒してくれ。先生、はい。聞いてくださいます？お兄さんだったらひどいのです。心配だからお前は棺の中にでも隠れていたらどうかなんておっしゃいますのよ。はい。それは冗談だと言っただろう、フレン。お前は私の後ろにずっといなさい。君は教師としてしっかり生徒を指揮するように。以上だ。皆さん、失礼いたします。儀式の後でまたお会いしましょうね。時間か。さあ、予定の場所に身を隠すぞ。聖廟への入り口を見張るんだ。
怪しいものが入っていくことがあれば後を追って一人残らず捕まえる。いいな。りょ。自分がお腹が空いてることを自覚してしまった。寝るか。めっちゃ腹減ってるわ。明日の朝飯なぁ。どうしよっかな。でも朝飯はあんまりご飯だけあればめんどくさいことはしたくない。よいしょ。はい、セーブ。昼飯は頑張って作るんだけど、それ以外の飯はなんかもう白いご飯があれば十分なんだよな。よいしょ。寝る？どうする？やる？ニット洗濯。うわぁ、昼だ。ヒルダをベレスにつける。仲良くなる。うおー。うちに来てくれ。で、あとはどうしようかな。ドゥドゥはでも盾役で欲しいな。ドゥドゥが欲しいのと、とりあえずでもマップ見よっか。はい。どんなだったっけ？勝利条件、敵将の撃破、敗北条件、ベレス、ディミトリ、いずれかの敗走、または25ターン経過。あんまり覚えてないな。二手に分かれる形で登っていけばいいのか。真ん中に死神騎士がいるんだっけ？ヤッホー、おひさ。おひさじゃねえんだよ。まあ、暇があったら死神騎士も殴りに行く形で。まあ、闇魔法試験パス、今回そんなにいらないんだよな。そうですね。二手に分かれて、硬い人が2人ぐらいいると気持ちが楽です。4人か。2、2に分けられるようにいると非常に気が楽ですね。そうすると、ディミトリとベレスとユニット選択。あ、でもそうだ、このベレスはそんな硬くないんだったな。7だったな。硬くね、柔らかいな。柔らかい。ディミトリ、ドゥドゥ、シルバン。あと、バルタザールもいると非常に心もが楽ですね。フェリクスもいると攻撃力的に助かるんですけど、柔らかいんだよな。ユーリスもそこ。イングリッド出したいな。イングリッド出しよう。なんだ。弓をもいってもろて、魔法も出してもろて、回復2人出てもろて、みたいな感じかな。コンスタンツェ。で、ユーリス、ハピー誰だったっけ？ディミトリハピがあるんだっけ確か。ディミトリハピが見たい。あとユーリスかフェリックス。アンナさんはマスコットとして3000と輝く俺らの、希望という形ですね。ユーリス、誰かあったっけ？ユーリス。イングリッドあるんですか？イングリッドにつけよう。ユニット選択。マップ配置。違った。ユニット選択。イングリッドユーリスお願いします。何卒お願いします。マップ配置。ちょっと待って。魔法がちけえな。この魔法一撃でやっちゃいたいですね。バルタザーリに殴りに行ってもらうのは非常にいいかもしれない。魔法そこそこあるもんな。そこ。タイマー7。助かる。10か。いいと思う。高速9で、高速6。はーい。で、特に不満はない配置だな。はい、お願いしまーす。
行きまーす。みんな武器大丈夫かな。行きますつっちゃったけど。持ち物。鉄の襟予備持たしてあると。はい。訓練用意味もバッチリと。なんか誰かに、あ、そうだ、バルタザールに松明持たせてる場合じゃねえんだよな、持ち物。預ける。訓練用語で鉄の子って、鋼買おうと思ってすっかり忘れてた。弓だけ買ってもらって帰ってきちゃったもんな。まあ、いっか。鉄しかねえわ。ごめん。鋼もねえわ。まあ、買うか。売ってるかな。窓の杖がマジで、やば。ユーリスもそうなんだよな。あ、鋼持ってるわ。で、バルタザールだけ鋼買ってなかったのか。まあ、いっか。こんにちは。鋼が売ってたら、よいしょ、バルタザールに、鋼のコテ、銀のコテまだダメなんだ。P ですか。あ、もうちょっとで持てますね。楽しみですね。一応持つだけ持ってもろて。重いので使わない可能性もありますが。大丈夫だな、これで。よいしょ。後ろからも来るんだっけ？援軍。両方とも結構魔法使いが多いんで、まあ魔法に気をつけつつ、右と左に宝箱があるな。アッシュ君に片方開けてもろて、もう片方はどうしようかな。誰か、まあ先生が右に行く手に行くか。そうですね。輸送隊あるし。はい、戦闘開始お願いします。俺たちの推理通りだったらしいな。やはり敵が入り込んでいる。冷静。もう中央のやつどもに気づかれたか。はい。はは。西方協会の皆さんですね。よろしくお願いします。奥のセイロス様の棺だな。まさか遺骨でも奪おうというのか。棺を開けられる前に。はい、わかりました。何か仕掛けが施されているようだ。気をつけます。でも割と敵の皆さん優しいので、床の上からすぐどいてくれるんですよね。適切な場所で迎え撃ちながら進むのが良さそうだな。冷静。はい、了解です。殴りに行こう。そうだね。鋼、あ、いけるな。91からでもちょっと怪しいですね。ナイスナイス、最高。俺と勝ち合ったのが運の尽きよ。いいね。そうさ、いけますよ。行こう。あら、硬いですわね。あれ、訓練用やり、あれ、シルバーに訓練用やり持たせたかったんだ。毎回忘れてんな。入る？85避けるか。ある。焦らず戦おう。先生、弓しか持ってないんだっけ？あ、剣もちょっと持ってるんだ。羽の剣プラス。これはフェリクスに持たせた方がいいのでは。はい。はいき。鋼の剣プラス。切り込むか。はいき。はい、頑張ります。局者お願いします。鉄の弓か。入らんのか。鋼があれば。すまーん。かっこよ。モーション、弓のモーションかっこいいな。喜んでる暇はない。ナイス。よし、行きましょう。いけるわ。心強い音がする。はい、出ます。いけます。ほいコンスタンツ・フォン・ヌーベル、行きますわ。最高ですわ。し
死神騎士よ。貴様らの指図。なすいません。のようだな。下作ですね。で、あっちの人たち全然動いてくれなかったね。寂しいな。寂しいな、スプラ。はい。このまま、バルタザールに先陣切ってもらう形でもいいかな。でもせっかくドゥドゥがいるから、防御24。やばい。待機。計略の使用回数増えちゃった。こっち来ると来てくれるんだ。魔法か。いや、でも魔法だったら、バルタザールで受けるのは全然ありだな。はい。魔法使いばっかりだな。回復か。攻撃手やりがね。ナイス。なんかでもびっくりするぐらいシルバーが、あれこんなもんだったっけ？みんな2回攻撃があるから。いや、28。21。なんでシルバーの攻撃力上がってないんだろう。なんか食べさせるか。あ、やべ、届かなかった。シルバーもう一歩下げとけばよかったな。お前来るんかーい。こっちかな。シルバーの周りに女の子を置けなかったの非常に悔やんでおります。かっこいい。ノーダメージ、あまりにクール。ナイス。なんだろうな。で、シルバー1個引かすか。でも13で13だから、隣にハネと置くはありなんですね。ファイヤー失礼しますと思ったけど、ファイヤーだと2回、まあシェーバーで1回こう、ファイヤー、まあいいか。ナイスー。仕方ないよね。シルバーの攻撃力が出ないの何なんだろうな。なんか、いや、単純に力が13。僕のリアルラックのせいだな。そうですね。はい。よいしょ。こんにちは。鋼の斧で爆打撃つのやめたい。撃ってしまった。いや、いけるか。鋼の子で失礼します。ナイスー。ナイスー。レスターの格闘王は健在だぜ。素晴らしい。成長を実感できるのは嬉しいね。で、あいつは撃ってしまうか。津波失礼します。ナイスー。加減すべきだった。メガネ最高。はい。一歩前進かな。めっちゃ上がったな。感謝。
アルタザール回復しとくか。弓でこっち撃つんですか？やめてもらっていいですか？撃てるな。これくらいか。ここなら大丈夫か。あ、隣接か。コンスタンツも隣接だな。ピエン。やっちゃうか、先に。ワイヤー12で。はい、失礼します。ナイスー。仕方ないのよ。あらあら、強くなったみたい。はい。感謝。魔力の応援か。まあ、いっか。よいしょ。で、シルバーを回復するずに、血を前に出すと。うん、おかげさまで入るな。ナイス。硬い。で、やり投げてもろて。ナイス。弟行きやがれ。あれ、その服いいですね。これが成長ってやつか。魔力上がった。そういうこともあるのか。あー、来ちゃうね。いや、前出ちゃいましょう。頼もしい。あまりに。素晴らしい。あ、女神の指輪。そうか、デミトリも傷を負っても大丈夫という形になってくるんですね。ちなみに魔法はどうなってますか？大麻も結構ある？助かる？やれるかと思ったけど、やれねえな、意外と。じゃあ、メトリに。終わったか。いや、マジで。なんだこれ。なんだこれ。なんでだ？なんでだ？わかんねえ。再起。本当にシルバーの力が上がってなくて申し訳ない気持ちになってきた。すまん。悪い悪い。どれくらい当たります？攻撃。死じゃん。でも一応5入るんだ。なるほど。鋼の剣で攻撃。まあ死ですよね。まあ今回は放っておこうか。よし、行きましょう。先生タイマーあんまりないんだよね。よいしょ、来られると困るなというところですね。職業がわからん。リザイア持ってるのか。リースト、了解です。よいしょ。進めないのが尺ですが、しょうがないでしょう。ナイス。無事に勝てましたか？回復ライブ。礼は
するぜ。進みましょう。じゃあ待機。メルセデス今いくつだレベルが。そう、じゃあファイヤーでやってもろて。ナイス。許してちょうだい。置いた息。増援はまだ到着し、奴らの背後をわかりやすい。助かります。1点。ノーダメージ感謝。ノーダメージ感謝。強っ。ガンガン上がってくな、デミトリ。助かります。上を目指さなくては。回復の指輪が助かりすぎる。あまりに痛い。守備か。守備だけ上がったもんな。しゃし。感謝。宝の鍵か。こっちはアッシュくんいるからアッシュくんにお願いしようかな。よいしょ。魔力の応援があ、しとけばよかったか。バルタザールに、これが魔法か。はい。殴ってもろて。はい。ナイス。やるまで力の差がわからねえのか。で、こっちはどうしようか。イングリッドに行ってもらおうかな。鋼はさすがに1回から鉄の槍で。じゃあ失礼します。ナイス。強いな。防御こんなに硬かったっけ。使っております。応援はっありがとう。でやっちゃった。攻撃する予定はあいか。攻撃してもらおうか。よいしょ。よいしょ。よいしょ。気を抜いちゃダメよね。助かりました。来ないよな。でもそうなん食うわ。まあ、いっか。硬い。あまり行く場所がない。こんなこともあるのか。重い。計略か。ナイス。そろそろ来るか。増援来そうだな。これ魔法だっけ。防御床か。防御床でいきましょう。でシルバンを前に出てディミトリにそれはディミトリに集中しすぎだし、それはシルバーに集中しすぎだしいや隣にいてもろて回復してもろてその回復はちょっと気合が入りすぎてるってちょっと面白かった。そんなに気合が、はい。次のターン来そうですね。コンスタンツェに殴ってもらえますか。よいしょ。攻撃ファイヤー。よいしょ。
あとメイチにも殴ってもろて。ナイス。仕方ないのよ。頼ってくれてもいいのよ。しみだ。しみるな。大気。いやー、大気のその心強さよ。あまりに心強いな。近づいちゃおう。近づけなかった。はい。あ、スキップしちゃった。違う。近づきた。もう何が起きたかわかんねえ。あ、こんにちは。来るまでに3ターンぐらいかかりそうだからほっとこうか。美味しい経験値と言っても過言。はい。やべえ、飛ばしちゃったから、誰か死んだりしてないよね。ちょっと待って。舞台表。誰か死んだりしたらさすがに止まるか。大丈夫そうかな ?21。はいはい。一番 HP 減ってるのがベレスか。はい。あとはシルバンがちょっと減ってるのと、あとイングリッドもか。了解です。よし、飛ばしましょう。いやー、心強いですね。ナイスー。で、じゃあシルバーに入れて、いや、アッシュか。あ、でも、こっち入れてもらおうか。年々よ弓入れても、いや、やっちゃってもいいか。はい、やります。ナイスー。強い。手強かったな。命中率が鬼すぎる。感謝。訓練の成果が出えらい。もうなんだよな。前に出らんないんだよな。やってもらおうか。攻撃手やり。ウィス。ナイス。負けられないからで、シルバン。あ、計略受けたのか。なるほど。気がつかなかった。それはすまん。この人はあれだよね。魔法使いだよね。で、槍が後ろに着替えてると。ライブしかないのか。わかりました。うわい、あんまり前に出てもしょうがないか。あ、応援しとけばよかった。どっからやろっかな。あ、計略受けてるのか、これも。OK ね。手斧持ってなかったっけ？あ、手斧も出してない。はい。鋼のコテで殴らせてもらって。ナイスー。よく逃げ出さなかったもんだ。攻撃させてもろて。ナイスー。せっかくだから回復しとくか。回復、ライブが。ライブ10回は助かるな、普通に。感謝。大輝。こっちもこっちで何もできないので、大輝と。つまんの。あ、回復か。はいはい。しょうがないな。計略めっちゃしてくるじゃん。ナイス。
うんうん。よっ。手やりをない。上がらんな。でもこれ多分そうだよな。よいしょ。訓練用意に投げてもろて。次の敵に備えないと。ナイス。なるほど。いいね。で、なんでそんなシルバーのとこ行くの？いいけど。おい、大輝。で、こっち側あと2台でおしまいだよね。OK です。割とすぐ回れそうな。宝箱どこだっけ？あったあったあった。イングリッド、あれイングリッドじゃなかった。ちょっと。イングリッドだと思ってた。ちょっと宝の鍵。あ、メルセデスか。はい、すいません。いるかいらないかで言うと微妙なところだ。ありがたくいただきますが、感謝。訓練用にしとこう。ナイスー。助かります。本当に僕のリアルラックがあまりにゴミすぎる。はい、失礼します。ナイスー。後悔先に立たずですわ。ですわ。エアリー使うよりは、よいしょ。訓練用、失礼します。ナイスー。ノーダメージ。あまりにノーダメージ。別やり失礼します。じゃなかったら訓練やりでいく。ナイス。未熟ですね。いいなぁ。調子が本当にごめん。ナイス。少しは変わるなぁ。そっちか。風なぎ名前がかっこいいな。お、追いつかれそう。キャッキャ。ナイスー。素晴らしい。よし、行きましょうか。大輝。大輝。大輝。よいしょ。あれ、回復いる？だいぶ。ああ、ちょっといる。ちょっといる。ナイスー。感謝。大輝。よいしょ。はい、大輝。やれそう。やっちゃう？まあ、いいか。まっすぐ行きましょう。ほい。で、メルセデスを前。ほい。やれそうですか？やめときますか？やめときますか。この人って防御いくつだったっけ？3か。紙だな。やめときましょう。間違えた。一番奥まで出して。宝の鍵？はい。あ、忘れてた！宝箱あったな。今から取りに行ってもらってもいい？ごめん。ごめんな。多分真ん中はそんなに人数が
いらないのではないかと思っております。待機。42、30。どっちも特にいらないっちゃいらないという説はある。ナイス。レベルアップ感謝。これは悪夢。ごめんなー。もうマジで生徒のパラメータが上がらないのマジで申し訳ねえ。金がゴミすぎることで有名。遅いな。あ、計略か。ナイスー。君の計略ナイスー。素晴らしい。あ、みんな来ちゃった。しょうがないな。でも大将やっちゃえばいいんだっけ。了解です。訓練用の鋼いくか。もういっか。ナイスー。ふう。あ、いいね。これで殿下のお役に立て。力と魔力が。なるほど。あ、こっちの人たちも来れますね、そろそろ。みんなドゥドゥ狙いということでね。あ、ビビビだった。間違えた。鉄の槍。陶器。入らなぁ。鉄の槍で殴ると9割ぐらいの確率でやれると。なるほどですわね。攻撃、ファイヤー。失礼いたしますわ。見まして。最高。大気。よっ。開けまーす。なるほどね。年齢の粉って何が上がるんだったっけ。記憶がありませんが。大気。マジでシルバンかな。びっくりするほど上がんないんだよな。どうしたもんかな。ナイスー。なんでやろな。あ、なんでやろな。はい、失礼します。オッケー。負けるわけにはいかないから。で、手槍じゃなくて、あ、手槍でもいいんだ。92なんだ。訓練用槍はちなみに。あー、100で。すいません、失礼いたします。封印解けます？ナイス。次は誰だ。うん、かっこよかったですね。ナイス。力が当たるな、助かる。あ、それも助かる。力が上がった。これはこれでありか。そうだね。これはこれでありだね。あ、解かれちゃったんだっけ。ここは剣だけが入ってるんだっけ。あ、かっこいい。かっこいいな。なんかムービーの先生結構幼女って感じることがあるけど、これめちゃくちゃなんかかっこいい系の先生だな。いいと思う。なんか祭壇の階段のせいでいきなり小人化して先生がめちゃくちゃでかくなってるみたいになっていいよね。はあまだテレが残りますね。お疲れ様でした。ちょっと怒っててかないそうな顔いいですね。凛々しいなぁ。
なんだろう、スマブラの参戦の時とか、完全に幼女だったけど、あ、忘れた死神騎士くん。逸落です。逃げたか。今は追跡を諦めるより楽しいよ。でも寝なきゃ。はい。その輝き。まさかそれは、はい、まさかのまさかですよ。あ、こんにちは。侵入者はここか。ってあれもだものだもん。楽しい。女神最短の儀襲撃戦終わり。頑張ってたな、ディミトリ。ありがとう。前提の剣だ。やったね。持つ鋼の剣の代わりに持っとく。鋼の剣はだいたいフェリックスあたりに渡した方が絶対にはい。フェリックスに渡しとこう。天帝の剣。ベレスが持つと真の力を発揮し、蛇腹状に伸びて遠くの敵も攻撃できる剣です。攻撃の下が消えるな。攻撃できる剣です。攻撃できる剣です。不思議な力を宿しており、ベレスが休日に休養すると耐久が5回復します。はい。休養、取ったことないけど、取った方がいいのかな。楽しいよ、無限に遊びてー。ダメです。あら、ありがとうございます。終わりです。でもどうしようかな、あなた方が犯した重大なやめるか。いやー、もうちょっとだけ。これが終わった。王国領主の先導、余罪を調べるまで。我々は西方教会などと関わりは。西方教会メンツいなかった？神聖なる儀式を怪我したことは演技してんのか。もはや根性に救いの道はありません。もはや根性に救いの道はありません。いやー、でもやっぱり根性に救いの道はありませんって言われると、主の身元へ帰らんこ。無宗教という気持ちではあるけど、やっぱり地元実家が仏教であるとなんとなく悪人も南無阿弥陀仏で救われるみたいなところがちょっとねあるよね。はい。というわけだ。暗殺計画もディミトリは何を思ったのかな、あれを見て。西方教会の仕業だったようだな。襲撃を指揮していた仮面の騎士の行方は用として知れないままらしい。しかし西方教会はなぜこのような。セイロス教も一枚岩ではないということだ、ドゥドゥ。教団の運営はガルグマク主導で行われる。公会議の場でも西方教会の発言権は弱い。かねてから西方教会は中央教会への不満を募らせていたのだろうな。西方教会。ああ、そうか。先生は教会に一切近寄らず育ってきたとジェラルト殿が言っていたな。セイロス正教会はいくつかの教会に分かれてフォドラでの活動を行っている。最も大きな教会である中央教会はここガルグマ区に本部を置き、西方教会はロナート教が兵を挙げたガスパール城よりはるか西、王国一の堅牢さを誇る城塞都市アリアンロットの向こう側に本部を置く。今回のことは西方教会が中央の権威失墜とレア様の排除を狙ったものだったのだろう。であれば当然騎士団は西方教会上層部の左門、いや討伐に乗り出すはずだ。とすると俺たちが任務を手伝うこともある。任務して殿下。ああ、だが珍しい人だな、先生も。このフォドラに生を受けてセイロス教と関係せずに生きてこられたなんて信じがたいものがある。大司教様はなぜ先生を登用したのだろうな。西方教会の人たちはみんなレア様に殺されてしまったんですよね。
仕方ないことだわ。教えに背くのは決してやってはいけないことだもの。相入れぬものは打つしかありません。ですが先生、私は。ここにいたか、先生。あ、はい。いきまーす。うん、この紙のひらひらやっぱもうちょっと増やそうかな。はい。こうよ、秘宝はセイロスの意外だ。だよね。棺にはそのようなだってレア様何も入っては生きとるもんな。朗報はやっぱりセイロス一回死んだことになってるのはどういう風な、人間として成人、セイロスが生きてるとやっぱまずかったのかな。まあよい。これじゃねえんだよ。はい。やはりという。紋章石はもうずいぶん前に外されてたという説がな。だがその教師、はい。紋章石のない剣が赤き輝きを放った。なんだと？いや、そもそも解放をしばらく泳がせておくぞ。それより貴様に。なるほど、あやつか。こうやって園庭が動いてるのを見ると、クラスの担任として隣にいながらっていうあの状況めちゃくちゃゾクゾクして好きなシチュエーションだったの。はい。あ、どうもどうも。はい、天帝の剣。天帝の剣って言っちゃうけど、天帝の剣なんですな。大司教。はい。この者がたまたま剣を扱えたからとて、そう、またネメシスのようなものがある。すごいなこれな。わかっててやってるわ。なんで先生が剣を使えるかも知って、全部黙って渡してるもんな。ネメシス。解放王ネメシス。かつてフォドラが邪神に襲われた際、ネメシスはその剣で邪神を退け、フォドラを救う。しかし、その大司教。いいえ、私は確信しているのです。この者ならば、ネメシスの死後、長きにわたって封印されていたその剣を。わかりました。大司教がそう仰せならば。とはいえ、なんでセイロスの棺の中に天帝の剣あったんですかね。隠しといたんか。ここなら見つからんやろって。天帝の剣法。なぜ最も貴重な品というその剣をお主などにホイホイと託せるのじゃ。あと保管場所も問題が。確かに。何やら得体の知れぬ企みにそれに。もう企みといえばもう20年ほど前から25年ぐらい前から。はい、全然25年だっけ20年だっけ。ちょっと怪しいな。カトリーヌ？そうじゃ。ぽっかりと開いた穴。わしはわからぬことが恐ろしい。お主ならば何があろうと。頑張る。風化雪月楽しい。何ヶ月遊んでるんだよ。何ヶ月楽しんでるんだよ、この人。国風の塔。たまに面白くなっちゃうな。やりたいよ。でももうダメだ。さすがに限界だ。時に烈風をまとい、時に霹靂とともに降り注ぐ。ねば。雲間から差す陽光に照らされた水雨は、フォドラの大地を潤す恵みとなり、風化雪月たどじ。6000円だっけ何千円だっけあって、4ヶ月 ?4 ヶ月かなぐらい遊んでるから。1月あたりに換算しますと、2000円しないんですね。すごいですね。遊びすぎだろ。エキスパンションパス買ってるから2000円するか。はぁ。
なんでこの人こんな無限に風化雪月やってるんだろう。楽しいからかな。キャッキャ、修道院内で行ける場所が増えたようです。週末に散策を選びましょう。イエーイ、お金感謝。なんじゃい。あなたに依頼した生徒たちと共に、報告料へ。これか。なぜ教団が生徒を。これか。一漁師の力で英雄の遺産は人の手にだが今これはね割と心が痛い案件。はい、天帝の件。はい。それと今しがた今節の課題について聞いた。うん。あ、枠の色が背景の色とよく合ってるな。これ他の学級の時背景の色変えとけばよかったな。完全に今更だな。まあいいか。気にしなくていい。そう言ってもらえると気が楽になる。ありがとう、先生。子やなぁ。あ？殿下ではありませんか。ロドリグ。いや、ご無沙汰しております。あれそんなスッと出てくんの？あれ出てきたっけ？びっくりした。2年ぶりになるか2年の間に見違えるほど大きくなられました。あれ前から出てきてたっけ？出てきてたかもしれない。びっくりした。記憶がないくなってるからびっくり。もしかしたら普通に前も出てきてたかもしれんな。全然記憶がねえわ。びっくりした。知り合い？彼の名はロドリグ。父の古い友人だ。ほら、以前話しただろ。4年前に父が亡くなってからは、した思い出した。よくしてくれた。はい。よしてくださいよ殿下。びっくりした。あなたのことはせがれのフェリクスからも聞いておりますよ。せがれ、引率と書いてせがれ、引殺？それは違う。もはやこの件はゴーティー家だけの問題ではありません。はい。僕は我がフラルダリウス領に根城を構え、各地の村々で略奪をいや、したいけどダメだね、なければ。はい。お二人ともよろしくお願いします。いやー、よく来てくれたな、先生。何でしたっけ？はいはい。やがて、すなわち、そうと気づいた我がだが、解放をね、炎の紋章。君が天帝の剣を使えたことで、我が輩の仮説は真実であるとし、高級の君がその力を宿して。まあ、人為的にというか、入れられたものというか、お茶会しておしまいかな。あれなんかある。シルバー ?B かな ?C かなどうかしたどうそうかな。ああ、なんだ最近よく会いなんて嘘で。で、何の用です？先生か。好きだな。また血は喧嘩。あの子はその辺。そしたらあの子。軽薄すぎる。何言ってるんです。ほら俺、重たい遊びやいずれは。そういえば。父は教えてくれなかった。なるほど。貴族はどうなの？貴族の家に生まれた子供は俺たち実血の末裔ってのはどうしても紋章も基本的には紋章で、そうしてわかります？やっぱり教団倒した方が良くないってなって紋章から人間は解き離れた方がいいのではないかっていう気持ちになってくるの、シルバーのそうするとやっぱり教団が邪魔。教団が邪魔。はい。紋章を持った子、はい。昔から俺は俺の血の自由な、俺たちには自由に。今は違う。傭兵として元気な声が出ねえな。影のあるというか影というか影でかすぎません？いや、マヌエルの誕生日です。お茶会じゃー。
アップルティー、紙つれの花茶。何がいいですかね。私を招いてくれるなんてどういうなんとなく風の吹き回しかしら。花のお茶が似合いそうだったので、あら、合わなかった。いい香りね。行くぜ。一緒に訓練したい相手、ご飯に誘った相手かな。あずんだぜ。いい？おしゃれの話かな。あ、いいですね。新しい契約。二人の将来について、可愛い修道士の話。あ、わかった。やったぜ。それで、あなたって何者なの？何者なんの？考えを言うかな。照れるではなさそう。あ、やったぜ。パーフェクトティータイム。感謝。あんまりマヌエラパイセミ詰めたことない気が。あれ？いい香りね。あれ？あ、これか。おお、ふよふよふよ。美しい花にトゲがあるように、美しい足には探検が似合うわよね。楽しいひとときね。あら、楽しいひとときね。こんなん生徒集中できるわけないやろ。ありがとうございました。ごちそうさまでした。何？ありがとうございました。キャッキャ、キャッキャ。魅力上がっておりますよ。寝ていた？あら、ちょっと待ってて。あれ S ないんだっけ？あったんじゃない？夢？なんで S ないの？夢だった？ああ、おかしいんじゃない？服の紐が引っかかって。ねえ、これだけさ、こう、いろいろやってくれるんだったら全然 S あってもいい。まだ言ってるこの人は、はい、すいませんでした。大丈夫？大丈夫。ああ。待たせちゃったかしら。それで、何のご用？だって身なり整えて出てきてくれるじゃん。あ、これが勘違い。あ、はい。なぜ廊下で？そんなこといいじゃないの。私だって。悪かった。いえ、あなたは悪くないわ。昨夜が、じゃなくて。その昨夜の話で。昨夜の人から？もう二人でお会いすることはないと。どうせそうな。わざわざでね、マヌエラ先生かわいい。それじゃ。おやすみ。やだー。遅延 S がなきゃやだー。なんでやー。なんでやー。なんでやー。あ、レア様見られる。なんでや、なんで S ない強靭だな。はい、やめます。クルインチュと書いて強靭ですわ。はい。でも欲しいじゃん。ベレスマヌエラ絶対欲しいじゃん。はい、ありがとうございました。もうやめよう。はい、ありがとうございました。楽しかったです。見返しながら寝ます。おやすみなさい。